I love Japan. It's my first time here, and I've never been to a more beautiful city with the most beautiful people inside and out. So thank you for having us. Thank you for welcoming us with open arms, and I don't want to go back. Please take me. 今日私たちはですね、日本のエクスペンタブルズとしてエクスペンタブルズ3、ワールドミッションを応援するためにやってきました。I would like to keep them and take them back to Australia with me. オーストラリアにお持ち帰りしたいぐらいです。それはそれ。We need more women in the film, so you are gladly a part of the team now. 井田さんと小川さんに聞いてみようと思います。はい。誰かこうお好きな俳優さんいらっしゃいましたか？いや本当にもう皆さんね、いつもこう主演なさってる素敵な俳優さんばっかりだし、本当キャラクターも皆さんそれぞれで本当に素敵な方々ばっかりで選べないんですけども、もちろんバニー演じたシルベスタスタローンさんも大好きなんですけど、今日お会いしてゲランナッツさんがかっこよすぎて本当にとっても鼻血が出そうですですよね、大興奮ですね、旦那さんごめんなさい本当だね、やっぱりもちろんもうね、ケラン・ラッツさんのかっこよさにもかなわないですね。アントニオ・バンデラスさんを超えた、いいですか私はイエーThank you so much。 今日ですね、実は実践型の助っ人をね、呼んでいます。エクスペジャパン総長のシズヨスタスタローンです。おーかっこいい、かっこいい。シズちゃん、ケラン・ラッツさんとパトリック・ヒューズ監督もね、初めてお会いするんですよね。そうですね、どっちにしよっかなどっちもいいですね。あ、じゃあ一回だけデートしてあげる。やった。素直に喜んでらっしゃいます。いやもうびっくりしましたね。まさかハグしていただけると思わなかったので、いつ以来でしょうね。こんな衝撃を味わったのは。旦那さん大丈夫ですか？いや気持ちは。だから写真。残ってなくてよかったな。いや私もちょっと便乗したかったんですけどね。ちょっと、って言ってちょっとなんか引っ込みちゃいな自分が出ちゃって、でも実はハグしてもらいたかったです。小川さんもハグされて、はい、私も飯田さんに便乗していいなって言ってたん でその後に無事してもらえ、そしてマネージャーさんがバッチリ押さえててくれたので、もう宝物にしようと思います、その写真を。ちょっと心の準備してたでしょ。してた、してくれるかなと思って。全然しなかったから、なんかもし写真とか撮っていただいたらひどい顔してたちょっと怖いけどね。いやでも嬉しかったですよね。よかったよね。もうすごいこうなったけどすごい嬉しくて、もう匂いが残ってますもん、なんか羨ましいですよね。しずちゃんはもう無理やりでしたよね。いや無理やりじゃないですよ。いやもうあんな機会ないから自分の胸を思いっきり押し付けました押し付けてたんですけど